甘く見ていたな。考えれば元暁メンバーだ、お前も。だが俺はまだ倒れん。さて、これからどう攻める？暁を弥彦に立ち上げるよう仕向けたのは俺だ。そして輪廻丸を長門に与えたのも俺だ。弥彦も長門も己の考えで動いていた。彼らはあなたの駒なんかじゃない。どんな形であれ己の意志のために戦って死んだ。だからこそ意志はつながっている。あなたに邪魔はさせない。口では何とでも言える。所詮お前も長門もナルトのザレ事に乗せられただけだ。俺からすれば道化に過ぎん。本当の平和などない。希望などありはしない。長門はナルトを信じることで哀れだった自分を慰めたかっただけだ。私の私の信じる者たちに道化などいない。弥彦、長門、彼らの意志は消えない。私もナルトを信じてる。今度は彼が平和の架け橋になる男だと。そして私はそのための柱となる。最後のチャクラを使ってしまったけど、これでマダラは確実に死んだかな。イザナギ、光を失うことと引き換えに幻と現実をつなげることができる。ウチハの禁術、ウチハと千獣、この両方の力を持つ者だけが許される道術。ウチハと千獣、それは陸道の力のはず。あなたは一体何者？俺は千住柱間の力を手に入れた内葉マダラ、二人目の陸道にして今は唯一の存在。まだいろいろと話してやってもいいが、俺も忙しい身でな。話は終わりだ。現実をかけ終わった時お前は終わる。長門、ごめんなさい。弥彦、私、輪廻丸をいただく。九尾チャクラの修行？いや、晴れて九尾はナルトのもの。あとは熟成すれば本物。熟成って？熟成イコールコントロール、これにて修行はエンドロール。ああ、つまりどういうこと？次は九尾チャクラをうまく使いこなすための修行をするってさ。そしてそれが終われば修行は終わりだそうだ。おお、さすが大和隊長、よく B のおっちゃんの言葉がわかったな。褒められても全く嬉しくないんだけど。修行の舞台は真実の滝。 OK、 レッツゴー、手前よ。よし、真実の滝だな。やってやるってばよ。いろいろ心配だし、僕もついていった方が良さそうだね。I see package. Rescue techniques. It's a lot of cash, man. What do you sell?
おっと。Jeez. I'm more of an attack guy myself. Spending money on attacks is where it's at. Feels very limited. I feel like they could have just completely taken out these little small parts where you're walking around the island because you really can't interact with anything. Just action to action to action. お待たせしました。さっさと始めようぜ。All right.まずはチャクラモードになるべし。ことは速やかになるべく。よし。ねえ、この後は何すんの？まずはキュービと力合わせて、俺と手合わせ。おっちゃんと手合わせ？なるほど。確かに今のナルトの力量を確認しておいた方が、この後の修行指針を考えやすいですね。そういうこと。よし。やる気上々。お前の覚悟に俺様はキョーキョー。キュービチャクラ、どれほどのものか見させてもらうよ、ナルト。行くぜ。 Let's do this thing. I kind of want to see what you can do, actually. This is going to be exciting. I think he's going to be tough, though.Keep chakra gauge at 60% or more. 戦闘開始。こちらの準備は十分。飾ってこいよ。Oh my god! You just got wrecked! No! Cube じゃないぜ。ナルトだ。Keep chakra gauge at 60. Really OP. Wait a second. Yeah, there's only one attack.I guess we haven't learned the Tailed Beast Bomb yet, so that's okay. I'll just spam this. Done. Man, he's basically a Super Saiyan.It felt very, very one-sided the entire way through. Yoshi, ここまでだ。すごい、すごい。確かにかなりの脅威。その力まさに狂気。では
これからの修行は。基礎能力は十分だった。ある程度の相手なら十分に戦える。よし。とはいえまだまだコントロール不足、不測の事態に即敗北。え、まだダメなの？じゃあどうすればいいんだよ。それをこれから伝授すんぜ。修行の成就はもう寸前。おお。ついてこい。修行はこっちでやる。こっちってわざわざ滝の中でやるんですか？滝の中は外のチャクラを遮断、修行に集中する有効な手段。へえ、そうだったんですね。というわけでレッツゴーゴーチェケラッチョ。おっ、あれ、ヤマト隊長はついてこねえの？ああ、これからの修行は二人に任せるよ。僕の力はもう不要だろうしね。キュービチャクラを完璧にコントロールするのは大変だろうけど頑張るんだよ。おう、あんがとな。チャクラが遮断された場所にいる限り、ナルトに戦争のことを察知されることはないだろう。悪いが、しばらくはそこに留まっていてくれよ、ナルト。Volume crack right there. That's weird. キサメのよこした情報によると、ここにナルト君がいるらしいが、さて。ん？いや、目が覚めたかい？てめえは誰だ？僕は薬師カブト。わけあって君にはこっちに帰ってきてもらった。帰ってきた？ああ、そういうことか。へっ、ひょろひょろの割にやるじゃねえか。うん。理解が早くて助かるよ。まあ、助かったのはオイラも同じだ。なんせ、一度は終わった究極芸術の道をもう一度極め直すことができるんだからな。うん。で、それはそうと、ここにオイラを呼び出した理由は何だ？いや、実はこの島、ここに八尾とキュービがいてね、その二人を捕まえるのに協力してほしいんだよ。キュービ？ってことはナルトのやつか？ただ、まだ正確な居場所をつかめてない上に、どうにも厄介な忍びが近くまで。出たに！ここまでタイミングがいいと狙ってるとしか思えないね。なるほどな。確かに厄介な顔だ。やっぱり本物のデータラディーだ。てめえら二人がいるってことは。久しぶりじゃな、デイダラ。やっぱ嫌がるか。よく僕たちの行動を察知できましたね。キサメと言ったか。奴の侵入情報を耳にしてな。その時こそ殲滅はなったそうだが、どうにも嫌な胸騒ぎがしてならんかった。もし奴が情報を流すことに成功していたら、万が一の場合を考え、わしらは見張りに回ったんじゃ。なるほど、さすがは土影、素晴らしい勘をお持ちだ。けっ、無駄に長生きしているせいで、そういうとこだけ妙に鋭いぜ。うん。っていうか、なんで派手に爆死したはずなのに、なんで生きてるの？本当は死んでなかったダニか？はっ、これは江戸転生とかいう術で生き返ったように見えるだけじゃぜ。まったく死んでまで迷惑かけおって。うるせえ。死のうが死ぬまいが、てめえはオイラの芸術をいつもバカにしやがった天敵だ。ここでようやく恨みを晴らせるってもんだ。うん。さて、さっきの話の続きですが、デイダラ、君は。言わなくても分かってんよ。やつらはオイラが相手してやる。寝起きにはちょうどいい体操だ。うん。ではその人たちはお願いします。
僕は人中力の捜索に集中しますので。ああけどな、ナルトは取っとけよ。あいつはオイラが始末するからよ。わかりました。ってわけだ。あいつを追いかけるにゃオイラを倒すしかねえぜ。死んでなおわしの邪魔をするとは、お前のバカさ加減には呆れたぞ。あ？でいいだろ。わしの恐ろしさを忘れたわけじゃねえだろう。けっ、てめえの方こそな、オイラをいつまでも昔のままだと思ってると痛い目見るぜ。黒土、赤土、あの青二歳を一気に潰す。わしに続け。I forget what the word for triple bloodline limit is in Japanese, but this guy's got it. So this should be fun.